グレートウォー勃発。バンド・オブ・ブラザーズとそれに対抗する勢力による大戦争。バンド・オブ・ブラザーズは窮地に陥るが、戦争中盤から再度挽回。最終的にバンド・オブ・ブラザーズの勝利に終わった。バンド・オブ・ブラザーズの解散。バンド・オブ・ブラザーズの幹部の裏切りにより、バンド・オブ・ブラザーズが即時解散。領土がリセットされ、領土依存の各施設が全て停止。大打撃を被った。旧バンド・オブ・ブラザーズ勢力は眷属というアライアンスを再結成したが、軍らの反バンド・オブ・ブラザーズ勢力が攻勢をかけ、眷属はデルブの領土を完全に喪失した。グーンの解散。眷属の後継である IT アライアンスとグーンとの戦争中に、領土費用の支払い忘れによりグーンが領土を喪失。責任を追及されたグーンの CEO のカートゥーンがグーンスワームを解散させた。直近のドミニオンアップデートにより領土線の仕様が変化したが、それに対応していなかったことが原因。ウェモンの戦い。ノーザンコアリションとドローンリージョンフェデレーションがローセクのウェモンで衝突。タイタンが12隻沈んだ。第4次デルブ戦争。レッドアライアンスとヌリーセクンダの小競り合いにパンデミックリージョンが介入したことからエスカレーション。当初はヌリーセクンダとパンデミックリージョンの間での戦闘だったが、お互いの陣営に大勢力が加勢、世界大戦へと発展した。結果としてレッドアライアンス陣営はヌル南西部から撤退。ヌリーセクンダに加勢したテスト島がヌル南西部を領有した。日本語サービスも開始。朝会の戦い。一人のプレイヤーがタイタンを操作ミスで戦場へ単独突撃させてしまったことから始まった戦闘。タイタン3隻、スーパーキャピタル7隻が沈む大規模戦闘へ発展。操作ミスというドラマ性から現実世界のニュースでも取り上げられた。ここからイブオンラインを知りイブを始めたプレイヤーを俗に朝会世代と呼ぶ。私もそうです。ファウンテンウォー。2013年6月のオデッセイアップデート以前は、テック2製品生産に必要な月資源はテクネチウムであった。その分布は北部に集中しており、軍を中心とするクラスターファックコアリションがそれをほぼ独占。ところがオデッセイアップデートによりテック2生産に必要な月資源が変化。財政が悪化したクラスターファックコアリションは新たな月資源獲得を目的としてファウンテンへ進行。テスト率いるハニーバーガーコアリションとの戦争に突入した。結果としてハニーバーガーコアリションは敗れ崩壊。ファウンテンおよびデルブがクラスターファックコアリション領となった。ハロウィンウォー。南部に侵攻したヌリーセクンダとロシア人勢力ラスとの戦争。N3 側にはパンデミックリージョンが、ラス側にはクラスターファックコアリションがついた。後述する BTAC-R5RB で N3 はほぼ敗北していたが、クラスターファックコアリションが追撃しなかったことで生きながらえる。ラスが内部分裂で崩壊したことで終戦。以後空白地域となった南部を N3 が再侵攻していく。BTAC-R の戦い。パンデミックリージョン側の BTAC-R の領土の維持費を自動で支払われる設定にし忘れたことで政経領有権を喪失。それに気づいた相手側が全戦力を投入。
ここにはパンデミックリージョンの主要戦力のほとんどが集結されていたため絶対に防衛しなければならず、こちらも全戦力を投入。延べ7500人以上が参戦。イブ史上最大の戦闘となった。最終的に攻撃側のラストクラスターファックコアリションが勝利。パンデミックリージョンは領土を失った。ハロウィン王の一大転機となった。N3 コアリションの隆盛。ハロウィン王後、再侵攻を開始した N3 は南部ヌルをほぼ占領し、超大規模コアリションへと成長した。N3 コアリションの崩壊。南部を制圧したものの攻勢限界点に達しファウンテンの攻略に失敗。そんな中パンデミックリージョンがクラスターファックコアリション側につき N3 コアリションの S2N を攻撃。4月半ばに NC ドットが全スタンディングリセットを宣言し N3 は崩壊。なおこの頃にクラスターファックコアリションはインペリウムと名前を変えたため以後はインペリウムと呼称する。ワールドワー B 勃発。インペリウムがローセクのローントレックに侵攻。対抗してシャドウカルテルやスナックドアウトといった大手ローセクアライアンスが連合しローセクボルトロンを結成。ほぼ同じ時期にインペリウムメンバーの SMA がカジノサイトアイウォンチューイスクがリアルマネートレードをしていると批判。これに激怒したアイウォンチューイスクはイブ全体のイスクの3分の1を保有していると噂される。その莫大な財力で多数の大手アライアンスにインペリウム攻撃を依頼。結果としてインペリウムは北部に保持していた領土を全て失うこととなった。第5次デルブ戦争勃発。前述のワールドワー B で領土を失ったインペリウムがデルブへ侵攻。現地勢力を駆逐し占領した。ザ・ジャッジ事件。サークル・オブ・2の首席外交官だったザ・ジャッジがイブ史上最大規模の裏切りを実行。サークル・オブ・2直轄およびその機関コープの資産を全て奪い軍に移籍した。これに対してサークル・オブ・2の CEO であるギグ X が現実でザ・ジャッジに危害を加えることを示唆する発言を行ったことでバンされた。被害額は 1.5 兆イスク以上と推定される。これによりサークル・オブ・2は完全に崩壊した。国立公園プロビデンスの終焉。パンデミックリージョンが PVP コンテンツのためにプロビデンスへ侵攻。プロビデンスの勢力はヌル勢力では珍しい敵対勢力以外は撃たないという方針をとっていた。中立であればどのプレイヤーであっても活動ができたため天然記念物扱いだった。これをもって国立公園は終焉を迎えた。ドローンロシアンフェデレーションの崩壊。ロシア政府が多数の IP アドレスを遮断。ロシア在住プレイヤーの多くがイブへ接続できなくなるという事象が発生。特に大きな影響を受けたのがハロウィンワー以来東部において絶大な勢力を保持し続けてきたロシア人勢力リージョン・オブ・デスを中心としたドローンロシアンフェデレーションであった。周囲の勢力に容赦なく侵攻されドローンロシアンフェデレーションは崩壊した。ワールドワー B2。 インペリウム対パピの1年にわたって繰り広げられた大戦争。パピ側は大勢力で首都のあるデルブを制圧。残すはグーンの首都整形 1D9 周辺のみとなったが、ここでインペリウムは出血を伴いながら防衛に専念。数ヶ月にわたって攻撃を跳ね返し続け、ついにパピ側にデルブ攻略を諦めさせるに至った。
南東部ヌルフ関与協定発行。インペリウム、B3、ウィンターコアリション、パンダファムといったヌルの巨大勢力同士が互いに締結した協定。南西部のヌルにお互い関与しないことを定めた。これによりこれらに属さない新規勢力が参入、小規模勢力が乱立し領土を確保するようになる。協定の期限は1年間。トレードハブカルテル崩壊。ペリメーターに設置されていたトレードハブ用キープスターが破壊された。1日に大量のイスクが不労所得として入るため、ヌルの大手コアリション同士が協定を結び利益を独占していた。アップデートによりハイセクにキープスター等の XL サイズシタデルが新規設置できなくなったことをきっかけにカルテルは解消され破壊された。南東部ヌルへのグーン進出。グーンがデルブからテナルフィスへ戦闘を実施。2016年から8年にわたって住んでいた場所からの移動となる。タイタン、キャピタル、物資、あらゆるものが大量輸送された。あまりに多くの艦船がゲートを通過するため渋滞しているように見えたほどだった。